頑丈なこの家具は頑丈にできているから100年でも持つだろう柔軟な体が柔軟でないとバレリーナになるのは無理だ平らなこのあたりの道は平らなので走りやすい平行な この2本の直線は平行である手近なこの本に載っている料理は手近な材料で作れるものばかりだ渋いお茶の葉を入れすぎてお茶が渋くなってしまった「香ばしい」。 パンを焼く香ばしい匂いがする華やかなアカデミー賞受賞式の会場は華やかな雰囲気に包まれていた盛大な選手団の激励会が盛大に行われた鮮やかなこのポスターは色が鮮やかで目を引く ならかな大理石を磨いて表面をなめらかにする平凡な私は特に誇れるようなところのないごく平凡な人間だ素朴なこの民宿は田舎ならではの素朴な料理が売り物だ精密な。 この機会は極めて精密にできている。極端な子供に競争させるべきではないというのは少し極端な意見だと思う。猛烈な猛烈な嵐が船を襲った。厳重なアメリカ大統領の来日とあって 警察は厳重な警備態勢を敷いた十分な健康のためには十分な睡眠と栄養が必要だ大幅な食料品の大幅な値上げが庶民の生活を直撃した膨大な東京都民が一日に出すゴミは膨大な量に上る。 乏しい日本は地下資源が乏しく多くを輸入に頼っているわずかな足を骨折したのでわずかな距離でも移動が大変だかすかな遠くにかすかに船が見える微妙な。 外国語の微妙なニュアンスの違いまで理解するのは難しい。急激な山では天候の急激な変化に気をつけなければならない。急速な明治以降、日本は急速に近代化が進んだ。強硬な野党はその法案に強硬に反対した。 余計な。荷物は軽い方がいいから余計なものは入れないようにしている。不審な。不審な男がうちの周りをうろうろしていたので警察に電話した。公式な。この件に関する政府の公式な見解はまだ発表されていない。正当な。 労働者を正当な理由なく解雇することは許されない。正常な。患者は意識を失っているが血圧脈拍は正常だ。完璧な。彼女の演技は完璧だった。完結な。要点を簡潔に述べてください。 明白な監視カメラの映像を見ればこの交通事故の原因がどちらにあるかは明白だ客観的な多くの国で女性の方が男性より平均寿命が長いというのは客観的な事実だ遠距離な交際を申し込んだが遠曲に断られた。 不可欠な。決断力はリーダーに不可欠な資質だと思う。有利な。少しでも自社に有利な条件で取引したい。有望な。今年の新入社員の中で木村さんが最も有望だと思う。待ち遠しい。 帰国して家族に会える日が待ち遠しい。喜ばしい。我が校出身の横山氏がノーベル賞を受賞したとは喜ばしい限りだ。望ましい。A 社の求人案内に大学院卒が望ましいと書いてあった。疑わしい。 この記事が本当かどうか疑わしい。楽観的な。私は楽観的な性格であまり将来を心配していない。くすぐったい。足の裏を触られると誰でもくすぐったいだろう。だるい熱があって全身がだるい。 憂鬱な。明日上司に今日のミスを報告しなければならないと思うと憂鬱だ。勤勉弁な。戦後日本人は勤勉に働き短期間に復興を遂げた。冷静な。何があっても慌てず冷静な上司を私は尊敬している。賢明な。 社長には逆らわない方が賢明だ和なこの辺りは気候が穏和で住みやすいおおらかな佐藤さんはおおらかな性格で細かいことは気にしない人だのんきな私は生まれつきのんきな性格で あまり先のことを心配したりしない方だ大雑把な旅費は大雑把に計算して5万円ぐらいだろう大げさな小さな切り傷なのに妹は大げさに痛がった前向きな彼女はいつも新しい課題に前向きに取り組んでいる。 陽気な。うちは家族が皆陽気な性格なので、笑い声が絶えない。若々しい。あの俳優はもう70代のはずだが、いつまでも若々しい。敏感な。新聞記者は社会の動きに敏感でなければならない。敏感な。 若者たちは勇敢に独裁者と戦った無口な。父は無口で自分からはめったに話さない利口な。カラスは利口な鳥だと言われている愚かな。 一ヶ月分の給料をギャンブルで失うという愚かなことをしてしまった。臆病な。私は怖がりで臆病な、よく泣く子供だった。幼稚な。弟はもう中学生なのに幼稚なことばかり言っている。未熟な。あの選手はまだ技術は未熟だが、 将来伸びそうだ。貧弱な。彼は運動選手としては貧弱な体格をしている。哀れな。雨に濡れた子犬は痩せて哀れな姿をしていた。生意気な。新入社員のくせに先輩に説教するなんて生意気だ。 厚かましいあいつはいつも食事時にやってきてうちで食べていくあつかましいやつだ乱暴なあの子は乱暴な子でよく物を壊したり人を叩いたりする的なあの人は自分のことしか考えない利己的な人だ傲慢な 彼は態度が傲慢だからあまり好かれていない卑怯なあの人は勝つためならどんな卑怯な手段でも使うだろう無茶なそんな無茶な生活をしていると体を壊すよめちゃくちゃゃくな出席者が喧嘩を始めたせいで パーティーはめちゃくちゃになった。やかましい。工事の音がやかましくて勉強に集中できない。大胆な。未経験者が冬山に一人で登るなんて大胆というより無謀だ。軽快な。前夜到着した選手たちは移動の疲れをものともせずに。 軽快な動きを見せた窮屈な太って服が窮屈になってしまった忠実な犬は飼い主に忠実だと言われるあやふやなあの日のことは記憶があやふやではっきり思い出せない 残酷な映画で残酷な場面を見て思わず目を背けた悲惨な水も食べ物もない子供たちの悲惨な光景を見て自分の無力さがつらかった情けないチームの中で私だけが予選落ちとは我ながら情けない根強い 私の田舎には古い習慣が根強く残っている。密接な天候と商品の売れ行きには密接な関係がある。か寛大な若い人の失敗には寛大でありたいものだふさわしいチームの次期キャプテンとして 上野さんが最もふさわしいと思う <music>